せいたしました。京急をご利用くださいましてありがとうございます。エアポート急行逗子葉山行きです。次は京急川崎です。京急川崎の次は京急鶴見に停まります。途中の発祥の後、鶴見市場へは通路をご利用ください。京急川崎です。川崎第一、小島新田方面の第一線は北の本部3番線を乗り換えです。京急川崎の次は京急鶴見に停まります。途中駅でのお客様はこの後34分発、普通、浦和行きをご利用ください。ご乗車の電車、この先の神奈川新松で快特京急栗駒行きの通過を待ちます。そのため横浜駅快特が先に着きます。横浜、横須賀中央方面、快特をご利用のお客様、当駅でお待ちください。京急川崎に到着です。折口左側です。We will soon arrive